こんにちは、サラです。今回はですね、3秒シェーディングっていう、3秒でシェーディングが完成するコスメを買ってきたので、それを開封して使っていきたいと思います。こちらです。じゃーん、シクステインブランドのシェーディングアーモンドとコントゥアピーチ。シクステインブランドっていう韓国コスメのブランドになってます。こういうインスタ風の、インスタっていうのかな、このカメラのパッケージですごい可愛い。韓国コスメってなんでこんなに可愛いんだろうね。なんかセンスがさ、爆発してると思う。日本のコスメはなんか使いやすい、日常に寄り添うおしゃれなデザインって感じなんだけど、韓国はそんなん関係ねえみたいな、可愛くしたろみたいな、そのスタンスがね、好きですね。まあ、要するにどっちも好きなんですけど、あ、こんな感じ。開けたら結構分厚かった。これがシェーディングアーモンドで、フェイスライン用、このブラシに取ってそのまま乗せたらグラデーションのシェーディングができるよっていうやつ。もうパッケージかわいいね。はい、こちらがコントゥアピーチ。あ、こっちはね、ブラシがピンクになってます。ブラシで取って、こうまんま縦に塗ったら高い鼻がもうできますっていうやつです。したらこっちのコントゥアピーチから使っていきたいと思います。どうなっちゃうんですかね。これは公式のインスタグラムで見た時はすごい綺麗な仕上がりになってて感動したんですけど、あ、匂いがなんかいい匂いする。ローズっぽい匂い。はい、こんな感じで取れました。それじゃあ塗っていきます。なんか緊張する。これがビフォーですね。いきます。あー、なんかすごいちょっとダマになってるけど、このままいくよ。あ、すごい、なんか鼻高くなった。これでちょっと軽くぼかしたらもう完成した。すごい。もうちょっと濃くします。はい、こんな感じ。あ、いいね。で、この真ん中のハイライトが偏光ピンクって感じで肌なじみが良くて、周りのシェーディングがね、そんな濃くないので普通に使いやすいです。で、本当に薄いので手の甲に塗ってもちょっとあんまり分かんないぐらいで、これ鼻だけじゃなくて鎖骨にも使えるんですけど、ちょっとやってみたいと思います。で、私結構元から鎖骨がゴリゴリに出てるタイプなので、分かるか、塗っていきます。うん、鎖骨はあんま分かんないわ。こっちがこっちがビフォーでこっちがアフターなんですけど、もともと出過ぎなのかもしれん。鎖骨が埋まってるよって人は効果出るかもしれない。はい、そしたら次こちらのシェーディングやっていきたいと思います。ブラシに取りまして、こんな感じ。こっちはちゃんと手につきそう。若干グラデーションになってるのが分かる。こっちが濃い色でこっちが淡い色。おお、いいんじゃない。これでシェーディング完成。あ、いいね、いいね、いいね。普通に使いやすい。良いです。一番明るい色がですね、もうちょっと明るくてもいいかもしれない。若干境目ができるから、ここを最後ぼかせばいい感じ。この頬骨とか。はい、ということでシックスティーンブランド の3秒アイシャドウも持ってて、それもねすごい気に入ってたんですけど、シェーディングシリーズも普通に使いやすいけど、もうちょっとこのパケが薄かったらより良いなって感じ。だいぶ分厚いので、お家用にどうしてもなってしまうかなって。まあでもシェーディングって結構時間がかかる作業なので、まあ、朝の時短にはすごくいいと思いました。で、これはですね、Q10 とかあとスタイルコリアンで購入できるので、まあ、気になった方はぜひ買ってみてください。ということで、チャンネル登録と Twitter と Instagram もぜひよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。サラでした。